ジャン・クリストフ、ロマンドラン。前回の続きからです。その塔の一つは苔むした瓦屋根の頂に、あたかも額に内なし帽子をかぶったかのようにコウノトリの空き巣をつけていた。村の入り口に遠い十字路で、二人は泉の前を通りかかった。泉の上にはカトリック教の小さな聖女、優雅なちょっと可憐な木製のマドレーヌ像が、両腕を差し出して立っていた。アンナは像の姿に応えて、本能的な動作で自分の両腕を差し出し、それから縁石の上に登って、ヒイラギの枝や、鳥についばみ残された、氷残されている清涼茶の赤い実の房を、その美しい女神の両手にいっぱい備えた。二人は道の上で日用服をつけている百姓の男女の群れと行き違った。女たちはごく浅黒い肌をし、ごく色のいい頬をして、ふさふさとした髪を貝殻型に結え、派手な長衣や花の帽子をつけていた。白い手袋をはめ、赤い袖口を見せていた。そして鋭い声で、平凡にあまり正確でもなく健全な歌を歌っていた。ある家畜小屋の中では、雌牛が鳴いていた。百日咳にかかっている一人の子供がある家の中で咳をしていた。それから少し遠くには鼻声めいたクラリネットの音やコルネットの音が聞こえていた。飲食店と墓地との間の村の広場では人々が踊っていた。一つのテーブルに乗って四人の音楽家が演奏していた。アンナとクリストフとは飲食店の前に腰を下ろして、踊っている人たちを眺めた。各組が互いにぶつかり合って、大声で悪口を言い合っていた。娘たちはただ叫ぶのが面白くて、叫び立てていた。酒を飲んでいる人たちは、原稿でテーブルを叩いて、拍子を取っていった。他の時だったら、その鈍重な喜びの光景を、アンナは不快がったに違いない。が、その言う、彼女は帰って面白がった。彼女は帽子を脱いで、生き生きとした顔つきで眺めた。クリストフはその音楽と、音楽からとの滑稽な操縦さに吹き出した。彼はポケットの中を探って鉛筆を取り出し、飲食店の勘定紙の裏に棒や点を引き始めて、おとりの曲を書き記した。紙は間もなくいっぱいになった。彼はなお幾枚も紙をもらって、最初の一枚と同様に、ひみじかな、不器用な太い筆跡で塗りつぶした。アンナは彼の方に自分の方を寄せて、肩越しに読み取りながら小声で歌った。そして楽譜の終わりを推察しようと努め、うまく当たった時や、意外の吉で、推測がそらされる時には、はたと手をたたいた。クリストフは書き終えると、それを音楽家どものところへ持って行った。彼らは己が仕事に通じている立派な手話弁人だった。つまずかずに演奏していった。その節は感傷的なかつ同けた気分のもので、あたかも交渉で口説づけられたかのようなゴツゴツしたリズムを持っていた。その強烈な滑稽味にはとても抵抗できなかった。足が自然と踊り出してくるのだった。アンナはロンドの中に飛び込み、出当たり次第に二
二つの手を捕らえ、気でも狂ったように踊り回った。べっ甲の留め針が髪からのけ落ちた。ふさぶさとした髪がほどけて頬に垂れ下がった。クリストフは彼女から目を離さなかった。そしてその狂犬な美しい動物に感嘆した。それは今まで無慈悲な規律に縛られて沈黙と不動とを守っていたのである。彼には彼女が今まで誰も気づかなかったような女に見えてき、力によった。主神巫女ともいえるその仮面にちょうどふさわしい女に見えてきた。彼女は彼を呼んだ。彼は彼女に駆け寄って捕らえた。二人は踊りに踊って、踊り回りながら壁にぶつかりまでした。そして呆然と立ち止まった。日はすっかり暮れていた。二人はちょっと休んで、それから踊り仲間に別れを告げた。気恥ずかしさと軽蔑とで仮装の人々に平素あれほど強直だったアンナは、音楽家たちや飲食店の主人やロンドンの中で相並んだ村の若者たちに優しく手を差し出した。彼らは朝通ってきた道をたどって畑を横切りながら輝き凍っている空の下にまた二人きりとなった。アンナはまだ興奮していたけれど、次第に口数が少なくなり、次には疲労に捕らえられてか、あるいは夜の神秘な情緒に捕らえられてか、全く話しやめてしまった。しとやかにクリストフに持たれていた。数時間前によじ登った坂を降りながら、彼女はため息をついた。二人は停車場に到着しかけた。とっつきの人家の近くで、彼は立ち止まって彼女を眺めた。彼女も彼を眺めて憂鬱に微笑みかけた。汽車の中は来る時と同じように混んでいた。二人は話をすることができなかった。彼は彼女の正面に腰掛けて彼女をじっと見守った。彼女は目を伏せていた。ちょっと彼の方へ目を上げ、そしてまた目をそらしてしまった。そして彼はもう彼女の目を自分の方へ向けさせることができなかった。彼女は車外の闇の中を眺めていた。その唇は片隅に少し疲労の影を見せながら、ぼんやりした微笑を浮かべていた。次にはその微笑も消えた。表情は陰鬱になった。彼は彼女が汽車の同様にうとうとしているのだと思って言葉をかけてみた。彼女は振り向きもしないで、ただ一言、冷ややかに答えた。彼女のそういう態度の変化は疲労のせいだと、彼は無理にも思い込もうとした。しかし別な理由であることをよく知っていた。町に近づくに従って彼が見ると、アンナの顔は凍りつき、性器は消え失せ、野生的な優美さを持っているその美しい体は、石の外皮の中にまた入り込んでいった。汽車から降りる時も彼が差し出した手にすがらなかった。二人は黙々として帰ってきた。